せんとかなんだけど、それはマジ許せん、あいつ。まあ、割かしたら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 食ってるせーの、おたまっぱいーギャラキャボーイズでーす、はい、村上でーす、村上でーす、マロンです。はい、ということで、はい、今日はね、新企画じゃないですけど、まあ今までね、意外と、この知らなかったことがあるんじゃないか、それぞれのメンバーのいろんなこと。あ、なるほど。まあ深く掘り下げる。そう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 、ないないじゃん、一人一人スポットしてるのってさ。確かに確かに。今日、ね、いないよね、一人ね。三世のあやつがおらんですね。ドラゴンを深掘ってみようかなと。あ、いいじゃないですか、いいじゃないですか。もう悪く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 前提なんだ。改めてドラゴンさんの経歴みたいのをちょっとそうおさらいしないと。そうなんですよ。まずあの人、そのブレイクダンスの経歴だけで言うと、やっぱ世界一に一回なってるんですよ、ね。そうね。うん。でも日本一なんて思ったら数えられないぐらいな。そうだね、日本一クラスだとたくさんあるもんね、うん、多すぎて数えられないんですね、本当に。ソロバトルとか何回優勝してるの、うん、多分、確かに昔とか本当に優勝賞金で生活したみたいな時は あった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 すごかった。オタクとしてのね、そうそう、側面もやっぱ持ってて、声優の中原舞さんのファンクラブに入ってるぐらいのオタクだったり ね結構ね、ネットゲームがまだそんな流行ってない頃にネットゲームやって、それは PC で50万ぐらいお金来ちゃった10万50万しかもネタマをやってたんだで、絵も上手いじゃない。そう、絵も上手い、絵も上手い、イラストも描けるっていう、うんうんうん。で、あの聞いた話によると、昔声優の専門学校に行こうか迷ってた時もあります。聞いたことある、聞いたことある。やっぱもうね、こっちの界隈ズブズブなのよ。そうですね、オタク界隈に、うん。一番最初会った時ってやっぱ B ボーイとして見てた、ドラゴンって。あ、見てた見てた、見てました。ゴリゴリの B ボーイの人だと思ってて、うんうんうん、で、どう一番最初会ったその印象ってどうだった。初め会った時、俺、0.5 秒で気持ちになった。へぇ、そう。え、それって何か、一方的なのじゃなくて。いや、なんでかね、初めて会ったのに、あ、君田村とみって言ったら、あ、みたいな、もうそっからもう友達になって。へぇ、そうそうそう。あつきはどうでした。俺はね、当時その自分の地元、うんうん、になんかバトルがあって、あっ、その時に、ね、来てたんですよ。そ、僕静岡で、彼山梨なんで、まあ、東海であるバトルとかよくドラゴンさん来てたんですけど、最初の見た目の印象はなんかもう外国人かぶれしてる、あ、分かる、気付かないやつっていう印象で、でバトルとかも何回か当たって結構僕勝ったり負けたり繰り返してたんですよ。だ当時はもう僕大嫌いな印象でしたね。もうだこいつとは仲良くなれないなっていう。正直僕はね、実は初めて出たダンスバトルが立川バトルってやつだったんですけど、まあ、それ、ね、3on3 と 1on1 があって、その 1on1 で準優勝したのがドラゴンさんで、もうその時のドラゴンさんの目がもうすごい釣り目で、そうなんだよ、すごい目つかさ怖くて、当時さ、ニット帽を深くかぶったんだな。あ、そうそうそう、すげえ怖いイメージ。しかもなんかやる技もこの頭バック転とか、結構修行僧みたいな感じの近寄れないオーラとかあって、絶対怖い人だろうなって思った、うん、それが大体15、6年ぐらい前、うんうん。まあ、そっからね、あいつはね、なんか先んじてあれよあれよとそのブレイクダンスの世界で、うん、グーって有名になって、うん、もう山梨といえばドラゴンだし、逆に東日本っていうね、あの括りでもドラゴンは結構本当に3本の指に入るとか、うん、そんぐらいのブレイクダンサーだったんですよ、うんうん。ちょっと今ドラゴンさんのいいとこはまあ言ってったじゃないですか、うん、悪いとこ言ってかないですか。あいつはね、1個ね、はいはい、まあ、僕からあるとするとですね、はい、まあ、20代前半ですよね、うんうん、まあ、15年ぐらい前ですね、まあ、フレーバージャパンの TV も皆さんもね見てると思うんですけど、そのウィングゼロっていうのがいるんですけど、はいはい、まあ、ウィングはある意味こうドラゴンの後輩だったりするんですね。幼馴染みたいな、まあ、幼馴染みたいなものですよね。ちょうどそのウィングが、まあ、大学生入ってちょっとこうね、あの練習以外にもさ、プライベートの話もするじゃないですか、うん、ウィングとか、 なんか他 の練習メンバーとかで恋バナみたいな、なんかドラゴンはまあそこにいて、あいつ結構そういう話苦手だったね、うんうん、苦手なんだけど、なんかその時はたまたま一緒に座ってたか、こう話してたりこうしてて、うん、分かる分かるみたいなことをまあ言ってるんですよね。で、まあ当時そのウィングゼロの家が結構そのダンサーのたまり場みたいな、まあドラゴンいない時に限ってですね、ウィングゼロさんとか言うんですよ。ドラゴンのやつ、あいつ絶対あいつ女と一回も付き合ったことないくせに分かってるふりすんのかすごい分かる。ちょっと知った顔するんだよね、少しね、少し知った顔するんだよね。そう、いやでもね、今でもあれだよね、そんなに知らないけど
話に乗ってくれるよ。乗ってくれるよ。今でも触りないで。ソーマンさんの口癖のそうだねだから。そうだね。そうだね。俺ね、今昔の話出たじゃないですか。俺ドラゴンさんってね、ちょっとショックだったのが、昔本当にそのニット帽こんな深くかぶって、ゴリゴリのなんか B ボーイ、しかも怖い、見た目怖い人みたいな感じだったじゃないですか。ようやくちょっと僕らも仲良くなってきて、ドラゴンさんが普段何の仕事してるか聞いてみたんですよ。で僕はやっぱまあああいう感じだから手に職つけてるような仕事してんのかなと思ったら、あマクドナルドだよ。いわゆる仕事してたんかいって。あのがたいのあの見た目で。すごいよね。十何年やってたんでしょ。めっちゃ長かったのね。俺はいろんなクルーに入ってたけど、マックのクルー歴もすごい長かったな。俺ありますよ。あのね、これはね、まあいい話にもなっちゃうかもしれないけど、ドラゴンさんがファウンドネーションで、イギリスのね、UK、B-Boy チャンピオンシップブレイクダンスの三大大会の一つに日本代表として出場するから、まあ我々 RAB もね、すごい応援してて、でも結局その大会ではちょっと負けちゃったらしいんですよ。うん、で帰ってきてからドラゴンがその動画を撮ってきたっていうかビデオを見せてくれて、あ、村上ここ見てみたいなこと言って、うん、どうしたと思ったら野崎くんの、うん、今すぐ君に会いたいってあるじゃないですか、うん、これをドラゴンがいきなりバトル中やってるんですよ。世界大会ですよね。世界大会。あいつの中の優しさにクルーを成したかったらしくて。ドラゴンさんまあそういうなんか仲間を大切にしてる意識みたいな。そう、すごい。ただ俺ちょっといいですか、うん、その意識を持ってるはずなのにドラゴンさん、うん、なんかさ後輩に対してはやたらいじらん。ああ、いじれ。ド S だよね。SP 見てればわかるじゃん。特に熱なんだけどさ、そうそうそう、下手したらもうなんだろう、パワハラみたいな。いや、ドラハラですよ、完全に。スレスレなとこなんだよね、ほんとね。ちょっとですが機嫌悪くなったなとかとか、急になんかごめんね、ごめんねって言い出してさ。あの時のさ、笑い方とかもさ、マジムカつくんよね。そう。あとあった。出てくるね。出てくるね。これ、マジ許せん。とこなんだけど、これはマジ許せん。あいつ朝ね6時ぐらいにね仕事があると、その時俺遠く神奈川の方に住んでたから、もう6時だと始発だと間に合わないから、ウィング君家に泊まってそっから行こうみたいな感じで寝るんすよ。次の日が6時だから俺は床に着くんすよ。そしたらドラゴンが見て村上ザンギエフとか言ってなんか起こしてくるんですよ。だからどうしたって言うと、ザンギエフだよ、あスクールパイルドライバーミスっちゃったみたいな。あ、寝ていいよみたいな。でまた寝てるとなでしこって見たことある。いいね。あの人さ夜強いよね。そうそう、寝ないんだよな、あの人で、うん、そっからよ。それでまだあんの。そう、そっからもう結局もうちょっと寝るとドラムがねえ村上なんでもない。もうそれで寝れなくなっちゃって、で朝5時ぐらいになるとねみーってドラゴンもうすぐやって、うるせえ、ちょっと待ってって。夜強いんだけど朝弱いんだよ。朝めちゃくちゃ弱い。朝弱い。お前寝ろよって言う。そこだけは許せんぞっていうのでしたね。前言ってたよ、なんか眠そうな人見ると面白くなっちゃうって。そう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 。ドラゴンさんはね、あれなんですよ、すごい時間にルーズなんですよ。俺結構遅刻があんま許せないタイプなんですけど、なんかリハーサルがね早めに終わって、でその次は会議があったんですよね。はいはいはい。でその前にご飯を食べたいと、まあでも30分あるからいいかなと思って近くのラーメン入ったんですよね。でまあラーメンを頼んで、まあ、食べて15分で食べれば、まあ、15分で戻ればちょうど間に合うぐらいかなと思ったら、まあ、割かしタラッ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 食ってて、俺はまあもう結構急いでバーッて食って、でもう行けるっていう準備してるんですけど、まあ、タラッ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 食って、もう残りあと10分で会議始まるみたいになって、もっと早く行けばなんか間に合うかなと思って、残り5分になって、あ、やべえ、もう走ればまあなんとか間に合うかなと思って、ドラゴンさんもそろそろ食い終わろうと思ったら、俺おかわりしようかなって言い出して。どういうタイム感で動いてるのみたいな。で俺もちょっと我慢できなかった。俺先行ってますねって言って俺走って、まあ俺間に合ったんですよ、うん、そしたら結局ドラゴンさんは15分遅れて、すいません遅れましたっつってファミマの袋を持って入ってきて、コンビニまで寄ってやがった。まあね、こういう感じでドラゴンのことをねたくさん知ってもらえたかなと思っております。まあね、より皆さんもこうコメント欄とかでドラゴンさんがこういうところがっつって、僕らが知らないところを多分好きで、ね、
みたいな。好きなところコメント欄とか教えてほしい。僕らにも教えてほしいし、知らない部分もあると思うしね。こういった企画でなんか抜き打ちでね、あのこれ撮ってる時ドラマのこんなこと別に言ってないんですよ。で、なんか各メンバーね、なんかそれぞれね、やっていきたいなと、たまにこんな感じの動画もいいんじゃないかと思っております。ということでね、それではまたバイバーイ。バイバーイ。バイバーイ。せいガチガチガチありがち、オタクにありがち。